ケットとの出会いで一目惚れして買っちゃうみたいなのすごくありましたね。そうですね、というかなんとなくリアルタイムで買ってたんで、出るたんびに買ってたわけですよ。で例えばこれは68年に出たルメン&ゼッツなんですけど、あいい絵だな、なんかいいなって感じでワクワクして家帰って聞くわけですよ。本当にこれはもう本当中身はドゥーアップとかその辺やってて、あれまた違うなって、その前にこのアンクルミート買ってたんですけど、で一応もう細かくクレジットとか見るわけですよね。でこのカル・シュンケルってなかなか最初読みにくかったんですよね。でまあな、まあいいジャケットだなって感じで、毎回ジャケットがすごく楽しみだったというのがマザーズに関してはすごくありますね。これまあすごく有名ですけど、サージェント・ペッパーのパロディだった、これはカル・シュンケルの一作目なんですけど、これもやってるんですけど、これが67年ですね。内ジャケはこういう感じで独特な、まあコラージュみたいな、まあ、顔がすごいですよね。なんとも言えない顔で、この頃ですとベスト版、この顔を見てもう夢中になりましたね。これもカルセウクレがやってるデザインですけど、内側開くともう口ですね。で、カルシュンケルの作品ってたくさんあるんですが、69年あたりになるとこれまたすごく有名なホットラップというアルバムですね。内側がこうです、裏ですね。でこの時期にこの中にもあの1曲キャプテンビーハート歌で入ってる、もう高校時代の同級生なんですけど、これがもうキャプテンビーハートの名盤と言われるフライトマスクレプリカですね。これはもう今 CD でも出てるんで、ぜひとも本当聴いてもらいたいというか、もう何でしょうね、今だったらまあボアダムスとかあの辺好きだったら絶対ハマるだろうし、で見てください、この顔つき、これまたすごく怪しい顔つきですよね。もうやっぱり顔が顔で夢中になったっていうのは本当僕なんかはありますよね。でこれが69年ですが、で70年代入っていくと、これはフランク・ザッパの一応ソロ第2弾ですけど、この絵がもう大好きなんですよ。もう本当に怪しい世界で、カスタネットは飛び交ってるわ、スタジオの中みたいなもんですけどね、電気掃除機ですね。ザッパの詩の世界、音の世界プラスでビジュアルとしてのもう本当視覚伝達ですよね。でカルシュンケルの要素ってすごく大きかったと思うんですよね。レコード会社が依頼するよりもミュージシャンが依頼するタイプですよね。それは僕にも言えることで、僕はレコード会社からほとんど頼まれないんですよ。で飲み屋でわーっと酒飲んで盛り上がって、でミュージシャンから頼まれること多くて、でこれはビリー・ザ・マウンテンってもう大名曲が入ってるんですけど、でこの辺でこの内側のカル・シュンケル、ジャケットの内ジャケにデザイナーの写真を載せるっていうのはまあ稀なことなんですよね。でこの疲れ果てた多少頭薄くなったカル・シュンケルの姿を見てすごい憧れたんですよね。あとはまあコラージュもの、これもすごい素晴らしいコラージュなんですよ、カル・シュンケルの。もうこのままザッパの音楽の世界観が表現されているという、ニューヨークの方のファグスというグループがあるんですが、エド・サンダース・クラバールとかやってる、まあビート系詩人のグループですけど、なぜかファグスのアルバム1枚カル・シュンケルがやってまして、これはなかなかすごくいいアルバムですね。あとはまあこういうルーベン&ゼッツというこういうグループの、これもまあ背景の絵含めてカル・シュンケルですね。やっぱりこれはこれ本当素晴らしい絵だなっていうのはグランドワズっていうアルバムなんですけど、もうこれすごいカル・シュンケルの中でもやっぱり大傑作じゃないかなっていう絵なんですね。
やっぱり毒の要素ですかね。一応僕ある時期に一応あの事務所名としてピクトックスっていう名前にしてるんですけど、それはピクチャー描くと TOX が特殊に毒なんですよね。だから毒を描きたいってすごくやっぱりザッパーに影響された分はすごくそれありますよね。トム・ヘイツもいくつかやってまして、これが74年に絵描いた人は違う人なんですけどね、カル・シュンケルのデザインで、同じ時期にティム・バックレー、同じ74年ですが、同じイラストレーターを使ってカル・シュンケルはこの2人をやってるんですけどね、これもう両方とも僕やっぱり大好きなアルバムで、これトム・ヘイツの2枚目ですけど、なんでしょうね、例えばトム・ヘイツにしろティム・バックレーにしろ、いわゆるあのマネージャーが同じマネージャー、ハーブ・コーエンっていうマネージャーが同じな部分で、裏から見ればああ仕事回ってきたんだなっていうのはすごく今だと分かっちゃうわけですよ。当時はザッパとトム・ヘイツどうつながりあるんだって、まあでも見るとハーブ・コーエンってマネージャー一緒なんですよね、要は同じプロダクションだっていう、そういう意味では他からそんな来てないから、結局ザッパを中心にカル・シュンケルは作品作ってたっていう、そういう意味でのこうある部分はすごい狭い世界かもしれないですよね。多分ね、不器用な人だなという気はするんですよ。自分の世界観に埋没するのはすごくたまんないものを持ってる人ですけど、そういう意味ではすごく売れてるアーティストっていう部分のはやってないですからね。でまあ、ここ10年以内のもザッパのやってたりとかしてましたけど、やっぱりこの時代の70年代のはすごく僕なんかは好きですね。だから本当にあのカル・シュンケルに僕なんか本当憧れて、で自分がやっぱり日本のものだけどジャケットやってきて、やっぱり悪くないなって思いますよ、自分の人生っていうのは。まあ、僕のネオンパークの絵との出会いで、本当にずっとカル・シュンケルがやってたんですけど、これだけがネオンパーク、なおかつこれ1枚のみだったんだけど強力なんですよね。これ1枚でカル・シュンケルがやってきた部分をもう匹敵するぐらいの、たった1枚でネオンパークは作ってしまったっていうことも言えるんじゃないかなっていう。ロイヤル・ジョージがこの頃、リトル・ヒートのロイヤル・ジョージがマザーズ・オブ・インベンションに入ってて、で唯一当時はここにクレジットがロイヤル・ジョージあって、まあ、作品声上げてるだけなんですけどね。あ、いきなりこれ2枚目ですけどね、これはまたこれで僕大好きな絵なんですよ。意外に2枚目評価 してないみたいだけど、僕はこれ実は すごい好きなんですよね。これの次にネオンパークで好きな絵は僕はこれかな。実際よく見ると決してうまくはないですよね。ネオンパークの凄さはこの醸し出し味というかね。
止まんない匂いを放ってるという。でネオンパーク、うん、なんかだんだん上手くなろうとしてる感じもあるんですよね。指とか綺麗に描いてるし、だんだん上手くなってきてるとは思うんですよ。これデキシーチキンという、これはまあ一応最高傑作ですかね、リトルフィートの。これもハリウッドにプリンですね。やっぱり本当にリトルフィートらしいジャケット、うまいんだかよく分かんない絵ですね。で、まあ、あんまり人のこと言えないですけど、犬がトナカイになってる、でも不思議な絵ですね。結局リトルヒートずっとやり続けた部分で、そこのもう顔になっちゃった部分があるから、他から多分頼まれなかったんだなって思いますよね。ただ本当にあのリトルヒートの顔として続けた人ですよね。ネオンパークって言ったらもう本当にリトルフィートプラスワン、メンバーのプラスワンですよね。今回はカル・シュンケルとネオンパークの2人の独自の世界を八木康雄さんがご案内しました。